こんにちは、アンソニーです。今日は久しぶりのオーディオネタなんですけれども、これから紹介するものはいいものなのかどうなのか全く分かりません。何の保証もできません。というのは実際に自分のオーディオ機器につないで聞いてみる、試してみる時間がどうしてもね取れないんですよ。で、まあ、じゃあそれをやってから紹介すればいいじゃんって思うかもしれませんけれども、仮に1ヶ月後に実際聞いてみて、でこれやっぱり素晴らしいと、絶対おすすめですってなったとしても、その時にはもう在庫切れになってる可能性が非常に高いんですよ。なので、まあ、今日はあくまで、まあ、こういうものを買いました、こういうものがあるって知ってましたっていう趣旨で動画を撮ってます。まあ、ネット上では非常に有名な評価の高い商品なので、まあ、ご興味のある方はそういったものを見て、判断してもらったらいいと思います。物は何かっていうと、超低価格な中国製のデジタルプリメインアンプなんですけれども、Amazon でもよく売れてるんですけれども、そのコピー製品とか粗悪品が非常に出回ってるみたいで、まあ、どこで買っていいのかなかなか判断がつかなかったんですね。で、一方でそれをですね、日本の企業が、ノースフラットジャパンという日本の企業がクオリティチェックをちゃんとやって、しかも数々のカスタマイズをした上でヤフオクで販売してるんです。ところが出品が不定期で一度に数十台出品するんですけれども、スタート価格が落札価格になっていて、もう出品されたらほんの数時間で一気に売り切れるんですよ。で、私それをねずっと欲しい欲しいと思ってたんですけれども、もうタイミングを逃してなかなか買えなかったんですね。で、今回1月の半ばに第9ロットっていうものをようやく落札することができて、はい、届きました。プチプチで綺麗に梱包されてます。はい、こういうものです。詳しく中身を見てみたいと思います。はい、箱はこんな感じですね。 LP2020A+ なんですけれども、これなぜか裏面にはですね違う製品名が書かれてるんですけれども、一応ねこっちが正しいと思います。で、側面にはいろいろスペックが書いてあるんですが、出力は 20W×2 ですね。で、重さがですね 0.23kg、230g ということで、オーディオ製品としてはありえないぐらい軽いですよね。実際軽いです。まあちょっと中身を見ていきましょう。横から開けていきます。はい、出てきました。注意書きがありまして、まあ、この製品は良くも悪くもかなり特徴のある製品です。使用前に弊社ブログの当製品記事をご覧くださいと書いてます。あと AC アダプターがですねこれ付属してませんので別途買う必要がありますが、その AC アダプターについての注意書きも書いてます。まあ、全体的な印象としてはですね、本当指一本で持てるんじゃないかっていうぐらいめちゃめちゃ軽いです。で、ここプラスチックですし、このノブもねテカテカの安っぽい感じですよ。まあね、それは初めから分かってたことなんで全然いいんですけれども、あ、ここ見えますかね、ノースフラットジャパンのしっかりとしたロゴがプレートで入ってます。左から電源スイッチ、そしてトーンダイレクトの切り替えですね。この状態でダイレクトで、ここ押し込むとこのバスとトレブルの調整ができます。とっても安っぽい回し心地です。で、一番右がボリュームですね。まあ、こんなもんでしょう。背面は LR のアナログ入力端子、そしてこれはおそらくステレオミニの入力端子で、それからスピーカーケーブルをつなぐ端子もこれまたとっても細くて安っぽいです。そして最後に AC ケーブルをつなぐ端子ですね。もうねそれだけです。それ以上何も説明するところがありません。本当にねこういうデジタルプリメインアンプでございます。はい、そんな感じです。もうね特に取り立てて説明するところもないんですけれども、
これお値段は私ヤフオクで約3500円で落札して、送料が500円ほどかかりました。まあ、合計約4000円ということなんですが、で後になって気がついたんですけれども、このノースフラットジャパンが、Amazon でも出品してます。約4000円で、つまり、ヤフオクで買うのと全く変わらない価格で、買うことができます。でなんで紹介することをこんなに急いでるかっていうと、もともとこれを作っていたメーカーは当の昔に倒産してるんです。で残っている在庫をかき集めてクオリティチェックをしてカスタマイズをしてノースフラットジャパンが販売してるんですね。で今現在が第9ロットということで、第1回から第9回までこう回を重ねるごとにカスタマイズの内容を良くしていって、で今第9ロットで、今回のでも本当に、最後かもしれないらしいんですね。ですからあと数週間もすれば本当にこの世からノースフラットジャパンが提供するこのラパイのアンプっていうのがなくなってしまうかもしれません。まあ、なんせ安いんでね、こうオーディオに興味あるけどちょっと予算が出せないなっていう人とか、もしくはオーディオ散々やってきてちょっと遊ぶおもちゃが欲しいなみたいな人には向いてると思います。私もこの大きな JBL のスピーカーをこいつがどの程度鳴らせるのかっていうことをね、ちょっと遊びがてら、試してみたいと思います。またその辺もね動画を上げる予定でございます。それでは